行くよ、オビト。いつの間に、そうか、俺につけていい。二代目がわしの真似をしとるのだ。それにそこは二代目様でいい。やったんか。お前、少しばかり天然だの。アマテラス。チャクラを左目に溜めていたのはバレている。不意打ちにはならんぞ。ま、お前もマーキングをわしにつけておけ。はい、この体なら負けず嫌いだってばよ。こいつは今度こそ聞いているはずだ。攻撃も防御も早い。厄介だな。おかしいな。何です？江戸天聖の体が元に戻らぬ。今までのお前らの常識では測れはせんぞ。もう二度と深手は負うな。たとえ江戸天聖のか、つまり江戸天聖隊でやられても天聖できず。今以上に慎重に戦わないと。サスケ。なんだ。さっきよりももっと俺たちでやんぞ。美獣化だってばよ。もうちょいこっちにチャクラ回してくれってばよ。キュービカは少しが水飴ってと。その前に一矢報いてやろうと思う。今さら説教か。遅すぎやしないか先生。それもみんな凄腕の上忍や暗部みたいのばっかだって。ミナト先生は何した。時に俺の死が火影でよかったよ。三代目直轄の暗部をやり過ごし、最高機密の結界をくぐり抜け。いや、そんなはずはない。彼は死んだ。さあ言うなら気まぐれであり計画でもあり。すぐにオビトだと気づいていれば、俺がオビトを止められたかもしれない。俺がオビトだと気づいてさえいれば。所詮そんなもんだ。あんたは哀れだな。今の俺と比べれば哀れな存在でしかない。ただの天然ではなさそうだな。俺の父ちゃんをバカにすんじゃねえ。
手応えあり。やはりそうだったか。忍術はこの野郎。ジライア先生と同じ戦術まで。わしの半身を解き伏せただけはある。お前、わしの半身と協力するようにな。ガキを人中力にしたことも悪いことではない。もうあの時の赤子ではない。ちょうど明日で。重備が入った分すり抜けも。いや、仙人のこれならいけんぞ。仙人の力、ガマの子、自然の力には同じ自然の力で対抗できるってことかもな。理屈はよくわかる。わしとの飛来心を即座に理解し。この現実には残すに値するものは何もない。おい、やばいぞ。あれを飛来心で飛ばすのは一人一つが限度だ。お前の仲間がやらかしてやがるぞ。俺たちは江戸天聖だ。気にすることはない。海の外へ弾く。皆は土頓の壁を頼む。おい、これってまさか俺たち。こうなったらあれは飛来心で結界の外へ飛ばすしかないぞ。あの木ごと外へ丸々飛ばすつもりか。うまくいくかは分かんないけど考えがあるんだ。自分自身に頼みを通されるとは変な感じだな。己の部下も両親の死んだ日だ。死ねば終わりだ、この世は。いいか。そうだった。いいか、俺たちのナルトは本当に強くなったよ。行くぜ、父さん。ああ。それにこいつらは親子だしな。火影たちの結界でも美獣玉を通しもしなかったが、界を見る限り赤色。おそらくは火影たちの結界と同等レベルのものと見て。くそ、何も思い浮かばねえよ親父。クラマと考えたことを説明すっから、できるかどうか。クシナはもうあったかい。本当に大きくなったよ。ここまで本当にいろいろ大変だっただろうに。小さくなっていただけのようです。これってさっきよりも強いし。このチャクラであの攻撃から俺たちを守るってのかな。このままではまずい。結界の外へ出るぞ。蛇の逆口寄せを使え。こっち来てくれってばよ。そんなチャクラでどうにかなるのか。チャクラ量は俺と春の。いや、これはキュービの。またこのチャクラが守ってくれたんだ。いや、よく見てみろ。中心の術だ。ナルトのやつ、こんなことまでできたのか。お前はこれで
忍びの皆を二度も救ったことになるな。多いですからまだまだこれからです。あの術で全員だと？俺自身か、俺のチャクラが間接的。俺とクラマのチャクラを前もって渡してくっつけてあったんだってばよ。とりあえず父ちゃんと俺とクラマのチャクラをくっつけてみた。そんだけ。影分身の原理、分散していたチャクラは共鳴を起こして連動する。つまりナルトのチャクラに。二代目のおっちゃんは俺の影分身のことも詳しいんだな。わしが作った術だ。じゃあ4人で力を合わせてやんぜ。4人か。わしらを人扱いすると。もっとゆっくりいろいろ話して。男はいちいち言わなくていい。クシナ、ナルトへ少し組み込みたいんだ。当分は会えない。お風呂には毎日ちゃんと入って温まること。それと数人でいいの。お母さんは苦手だったけど落ち込まないでいいからね。アカデミーでは先生や先輩のこと、任務金はちゃんと貯金すること、お酒は。母さんは女だからよくはわからないけど、とにかく母さんのような人を見つけなさい。それと接近といえば、これから辛いこと苦しいこといっぱいある。ち、もっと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 、みんなとごめん、私ばっかり。いいんだ。言いてえことは